こんにちは、ビハイアの松村です。今回も業界のニュース配信してまいります。まあ、今回のニュース、月刊一揆が、14年の歴史に幕、9月発売号をもって休刊と、まあ、こういったニュースが入ってきております。月刊一揆ですね、こちら小学館が、発刊している月刊の漫画雑誌なんですけども、まあ、こちらが、休刊するという、ニュースが入ってまいりました。もともと2000年の11月からですね、ビッグコミックスピーツの増刊号として、まあ、各月で、発行されていたという形、まあ、現在はですね、月刊の月刊誌ということで、まあ、月1で、発刊されていたそうなんですけども、まあ、こちらの雑誌がですね、休刊になってしまうということで、非常に残念なニュースが入ってきてしまったなという感じですね。まあ、一揆といえば、まあ、僕らのであったり、まあ、そういった作品なかなか有名でですね、どちらかというとその新人作家さんであったり、まあ、挑戦的な、作品というのが多い雑誌なんだけど、こういったニュース非常に残念ですね。まあ、またですね、その分今後ですね、またより良い何か、新しい雑誌というものも出てくる可能性というのは十分あり得るかとは思いますので、まあ、そういった部分も、期待しつつですね、今後も業界発展のためにこういった、ニュース配信してまいります。もしですね、見ていただけるという方いらっしゃいましたら、他のニュースも合わせてご覧になっていただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。